墨汁をつけた針を突き刺して入れ墨を入れたり、髪の毛を燃やしたりする暴行を加えた疑いが持たれています。知り合いの少女の手に入れ墨を入れるなどの暴行を加え怪我をさせた疑いで16歳の少女が逮捕されました。傷害の疑いで逮捕されたのは、松山市内に住むアルバイト店員の16歳の少女です。調べによりますと、この少女は今年5月8日、知人と共謀し、松山市三番町の駐車場などで10代の少女の手にタバコの火を押し付け、全治10日の火傷を負わせたほか、手の甲に墨汁をつけた針を突き刺して入れ墨を入れたり、髪の毛を燃やしたりする暴行を加えた疑いが持たれています。被害者と少女は知り合いで、警察は少女の認否を明らかにしていません。少女らは午後1時から3時までの間、人通りの少ない場所を転々としながら犯行に及んでいたとみられていて、警察は他にも共犯者がいるとみて捜査しています。